結局今日の2日目は最終レースまで疾走路コンディションは変わりませんでした。12レースを迎えます。10メートルオープン、1番佐藤大地、2番野本義明、3番阿部剛、4番尾形光一、5番久門徹、6番笠木義孝、7番加賀谷滝明、8番青山周平、以上のメンバーによる12レースの予選競争です。現在の川口オートレース場は小雨です。両走路では次期ナンバーワンとして注目度高い青山でありますが、今日は雨の疾走路、がぜんクローズアップされるのは7番の加賀谷滝明であります。試走タイムからすると最高峰どこからでも来そうな感じはありますが、果たしてどうか。12レースの発走でございます。ブルーランプが消えます。スタートまで3秒前、第12レースの予選競争をスタートしました。インコースから野本が好スタート、大外から青山もいいスタートを切っています。さあ熊谷は8番手からの競争になりました。先頭は野本、2番手に久門、3番手に青山周平、内を差して3コーナーでは久門を突破できるかどうか。3、4コーナー一旦待ちました。中段から後方では6番の笠木をまくっていくのは加賀谷滝明であります。レースはこれから2周回目。先頭は野本義明、おー内側に進路を取りまして、5番の久門に誘うというのは加賀谷滝明であります。外には青山周平並んで一気に先頭まで突き抜ける。3、4コーナー加賀谷が先頭に上がりました。内外自在に使い分けまして先頭に上がりました。残りは4周です。まさに自信たっぷりのライディングであります。加賀谷滝明先頭に立っています。さあ青山はどうか。現在3番手久門徹が一瞬誘おうとしましたが、ここは入れませんでした。青山3番手の位置、2番手の野本を攻めに行きまして、ホーム側青山が2番手に上がろうとしています。残り3周回コーナーで野本をさばいた青山が2番手に上がっています。野本は3番手、阿部剛4番手、外から5番の久門、さらには笠木義孝が続いています。後方7番手遅れを取れました佐藤大地、最後方が尾形光一という体勢になっています。残りは2周回終盤戦です。ご覧の大差をつけました。加賀谷滝明先頭です。2番手青山周平、3番手が野本義明、もう一度青山に野本が迫ろうとしています。さらには道中の足色では阿部も良好であります。試走タイムは3秒54、メンバー中リバンド系でありました阿部剛、残り1周グループラックを今通過しました。これでもかというぐらいぶっちぎりました加賀谷滝明。2番手青山周平、3番手2番の野本、阿部剛一瞬内を狙いましたが届いておりません。最終コーナー3番手がっちり野本がキープ。阿部は4番手、まもなくチェッカーフラッグ、1番人気に応えました。加賀谷滝明完勝。8番手から見事な追い上げでありました。全く慌てる様子もありませんでした。では加賀谷選手のインタビューです。見事となりました加賀谷滝明選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。快勝でした。今のお気持ちいかがでしょうか。試走が出てたんで、ちょっと緊張したんですけど、無事1着取れてよかったです。はい、ファンの方では加賀谷選手の、ね、タオルを振ってくれてる方もいらっしゃいますね。どうですか。いや本当もう皆さんの応援が本当力になってると思います。今日は試走が 3.51 ということだったんですけども、今日の一番時計でした。どうでした手応え。いやもう、はい、もう最高です。そしてスタートなんですが、ご自身で評価どうでしょうか。フライング持ってるんで、ちょっと道中はちょっとこんな感じのスタートになっちゃうかなとは思うんですけど、はい、ただ6番手につけてからがすごかったんですが、まあ、この2周目まででしっかり内外使ってさばいていきました。そうですね、エンジンとタイヤのおかげで、乗りやすさって、自由が効いたんで、内外行けたと思います。2周目の3コーナーの突っ込みは皆さんしびれましたよね。ですね、はい、ありがとうございます。いやあそこでしっかり回れたのはかなりこうタイヤだったりエンジンがいいでしょうか。そうですね、もうタイヤのおかげだと思います。はい、雨に関して、強いて言えば欲しい部分っていうのはあったりするんですか。そうですね、タイヤをしっかり失敗しないように探していくだけですかね。はい、もう地元のファンの方たちは皆さん明日以降も期待してると思いますよ。
そうですね、はい、雨晴れともにちょっと、頑張って、川口の見に来てくれてるお客さんのためにちょっと、リリースしたいと思います。改めてファンの皆様に一言お願いします。そうですね、ちょっとスタートは、まあ道中切れないんですけど、なんとか準決勝まで残って、で準決勝はもう、勝負かけていけるように、まずそこまで勝ち上がれるように いそいそ頑張るんで、およろしくお願いします。期待しています。12レース見事1着となりました加賀谷武明選手でした。1着おめでとうございました。ありがとうございました。加賀谷選手は退場となります。